それでは、はい、みんなの投稿のコーナーです。はい、今日も皆さんの投稿をいただきましてありがとうございます。はい、ありがとうございます。皆さんの投稿いただきまして、うん、ね、すごい、ありがとうございます。うん、では順番に紹介していきます。はい、まず広瀬さんからの投稿です。はい、広瀬&ゆきちゃん、うさぎの尻尾、横浜店出身、ヒマラヤン、あと1ヶ月で3歳の女の子でも相変わらず 1273g です。ほうほう、先日は、うん、ゆきちゃん専用チモシーの恵みをプレゼントしていただきありがとうございました。あ、よかったですね。予想通り、うん、恵みと初対面のゆきちゃんは、うん、かなり警戒しておりお鼻で恵みをつっついて攻撃しておりましたが、恵み恵みでなさっき出てたやつよ広さの留守中に、うん、恵みをカップ半分くらいを完食しておりました。うん、どうやってやったんだ。うん、手で出したの自分でこうやって。いや違う違う、出してあげたんじゃないの。だって留守中なんでしょ。でも恥ずかしがってて、うん、恵みを食べるとこをまだ見せてくれません。はあ、ゆきちゃん愛用のペレットは、うん、スーパーでは販売されていないバックアイ、うん、大人からのうさぎ用、うん、なのですが、うん、アイラビットさんで販売されているので、うん、うさぎの尻尾に行けない時などに利用しようと思います。はい、さて先日ようやく、うん、ここ横浜待望のここ横浜待望の積雪となりましたが出勤時間が早朝なので暗かったし寒かったし眠かったし、そして何より遅刻しそうだったのでバスケットの中で一瞬だけゆきちゃんに積雪を経験していただきました。そんな画像です。はい、あ、いっぱいね、関東地方雪降ってましたもんね。うん、なんか最後のって感じで、またあの入ってるあれが可愛いんです。可愛いですね。何なんだ、あ、そうなんだ、あ、猫用なんだ。お、来た、これだ、チムシの恵み。うん、あのカップはなんだ、あそこに出るの。そうじゃない、結構深いね。うん、さあ、いよいよ題名、これ広瀬さんさ、広瀬さんの手でしょ。うん、あの角度って誰が撮ってるの。自分じゃない自分で撮れる、あれ左で撮りながら。ああ、そう、すごいね、一返事がおー、かわいいかわいい。すごいな、やっぱあの寝てる姿は可愛いね。あんな持ってんだ。あれ何？モップみたいな。ねえ、そんなに大きくないからお尻を下ろすって感じじゃないし。なんと広さがエルユーミックスで撮影してます。さっき私が言ったこと、自分で、なんたらミックスでね撮影してるって。ルミックス、あ、ルミックスか失礼しました。ちょっとそういう方面には疎いので大丈夫です、はい、ありがとうね、リリちゃん今シーズンはお花だけ黒いです。え、どういうこと。あ、違うシーズンは違うところも色が変わるっていうこと。すごいね。うん、あ、薄くなる。何も食べとるな。うん、あ、私もあの遺品よく使う。いっぱい食べてる。ルミックスワールド、ルーミックワールド、どうでもいい。
細長いのこれ。何が？なんかこの画像がさ。ああ、そういう向きだったんじゃない？カメラが。ね。こうやって横で映るのと縦で映すのと多分違いじゃないかと思うんでございますが、どうでしょう。やっぱりそれぞれ癖があるんだろうね、うさちゃん。あるんでしょう ね。あの手は何だろう。手は何を差し出してるんでしょうか。懸命に探しちゃうんです。探しちゃう手が好きってこと、うん、そうなの好きなんだな。ふわふわするんだって、手の下に。ね、本当だ、また手が出てきた。ひろうささんはゆきちゃんを抱っこできるのかしら。できるでしょ。本当だってできんかったら、ね、キャリーとか入れないのかな。あーそうか。いやでもあれはヒュッヒュッでしょ。あそうですか。拾い上げる感じ。そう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 。あーなるほどね。で結局雪の中の、うん、あのお写真はどうだったんでしょうね、うん、最初ちょっとあったけどね、ね、うん、はい、はいはい、ありがとうございました。はい、では次はですね、ケイトさんから、はい、先週ねミヤさんと一緒に来ていただいたんですね。はい、ゲストで来ていただきました、原田さん、うさぎ先輩、そして皆様こんばんは。こんばんは。先週はミルクと一緒にうさぎのおめめに出演させていただきありがとうございました、おめめの皆様とお会いでき番組に出演できたのは、うさがい妙利につきます。こんな言葉で言われちゃった。涙出ちゃう、さて今回はミルクの妹のアシュリー、ライオンヘッドの女の子、4月で1歳だそうですの、ひな祭りをしましたので、その画像を投稿します。また先週の番組の中でミルクは可愛いハーネスで女装していましたが、決してお姉ではありません。1歳6ヶ月の男の子です。今回は1月に声優さ式、これ成人式のこと？そうなのかな。式をした時のキリリとした袴姿を見てやってください。袴。では。また皆様にお会いできる日を楽しみにしています。来週にでも来てください。ではどうぞ、うん、おっと間に合ったはず。チャット参加って聞いたね。これどなた様で。あーすごい華やか。おーすーごきゃー。こちらは女の子。男の子だったのですね、だって。ねえ、可愛かったもんね。確かにな。ふわふわしててね。この子はライオンちゃん。ふもふ。本当だね。あの目がなんかいい、よくない？あの目のこの視線が。すごい可愛い。
あれ、ミートさんいらっしゃるかしら。え、ケツもいないでしょ。そうなの、見えない。あれ、おお、ね、嬉しいね、あの袴姿。しっかりしたさがあるんだ、ちゃんとね。ねえ、しかも目線、カメラ目線だよ。もうなんか、何見てんのかな。素晴らしい。もう正式だね、こう撮影が。ねえ、あんな大きい裏アレンジもあった。素晴らしいですね。はい、あのぜひまたすぐにでもいらしてください。いらしてください。はい。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。